はい、タンタンです。ハワイからこんな感じの変わった8弦テナーですね、入ってきました。名前はね、ちょこちょこ見る機会もしかしたらあるかもしれないですけども、タンギっていうブランドですね。ヘッドにヤシの木ですかね、ので、まあ、T っていう感じのロゴが入ってて、中にはですね、一応タンギオブハワイという感じで刻印が入っております。で、その下にね、大きくマホガニって刻印が入ってるんで、おそらくボディこれマホガニなんじゃないかなと思います。結構雰囲気はいいですね。タンギ自体が初期最初の頃多分ベトナムの方で作ってて、その後まあハワイの方に規模をだいぶ縮小して、今はもうハワイで結構細々とやってるっていう話なんですけれども、これはですね2008年ですねのデート入ってますんで、まあちょうどそれハワイの方に来た頃のやつなのかなと。作りからするとそのベトナムのね工場で作ってたっていうよりは完全に手作り感のある雰囲気になってますんで、ハワイの方で作ってたんじゃない、タンギさんが作ってたんじゃないかなと思います。結構音いいんですよね。となりますし、なかなか雰囲気のあっていい感じの音じゃないかなと思いますね。状態もまあ、10年ぐらい経ってる楽器でちょこちょこと傷はありますけども、これ使ってたかなっていう程度の印象で、まだ全然ダメージがひどいとかそういうことも全くなくて、なかなか、良い感じの仕上がりになってる楽器かなと。なんといっても音いいし気持ちいいですねこれね。楽器じゃないかなと思いますね。8弦なかなかないんでね、うちの方でも結構探してはいるんですけども、なかなかこういう風に出てきて、まあ、もらえないので、今回もハワイでねちょこっとだけ探してこれましたけれども、こういった形で、ご紹介できるのは非常に嬉しい限りでございます。ということで、こちらタンギーですねの、テナー8弦モデル、こちらの方店頭にて販売しておりますんで、はい、ぜひ8弦探してたよ、ちょっと人と変わった8弦探してたよっていう方、ぜひお問い合わせの方お待ちしております。それではタンタンでした。